い、10代の子たちはバン、おさけちゃんです。今日なんですけれども、1月13日にですね、ダッフィーのワンダフルボヤッジ発売されるということで、ディズニーシーの方に遊びに行ってきたので、最新のグッズ情報、あと最新のディズニーシー情報、そして、よく聞かれるディズニーに持っていくカバンの中身、ポーチの中身をざっと紹介していきたいと思います。それでは、レッツー、スタート!で、今回のグッズなんですけれども、当日パークインしたチケットがあれば、ネット販売に参戦することができるので、欲しいグッズとかは、お顔を選べないんですけど、ネットで購入したりすることもできるんですが、私はやっぱりちゃんとお顔を見たいなっていうことで、その日の入店するスタンバイパスを取ったんですけれども、基本的にディズニーシーではそのグッズ発売日の日、新しいグッズが発売されるお店ではスタンバイパスが発行されていて、そのスタンバイパスを取得できないとお店に入店することができないんですね。通りすがった人の会話を聞いてると、多分地域によって始発の時間が違うじゃないですか。始発できたんだけどスタンバイパスが取れなかったっていう方もいらっしゃって、本当にね、昨日はね、大変な一日だったなっていう感じです。今回は購入しなかったんですけれども、スーベニアグッズ、ケープコットとかドクサルダイナーの方で発売されているお土産ですね、5時間待ちだったっていうことで、もう相当な大人気だったんだと思います。スーベニアの方はね、もう今回私は我慢をして、やっぱり一番の推しはメイちゃんなので、メイちゃんがメインの時に頑張ろうというふうに思って今回はお見送りしたんですけれども、ダッフィーファンの皆様はね、本当にお疲れ様でした。というわけで、昨日購入してきたグッズ、まず一つ目なんですけれども、じゃじゃーん、あれあれみたいな。今の前置きどこ行った？まあこれスターリードリームスのものにはなるんですけれども、シェリーメイのポーチをまず一つ目に買ってきました。スターリードリームスの発売日にもインパしてたんですけれども、その時にね、このお揃いのカチューシャ発売延期になってしまってたんですよ。私としてはやっぱりセットで持ちたかったんですけど、カチューシャが手に入るかわからなかったので、こちらもお見送りしてたんですね。で、昨日再販後に買っていたシェリーメイのカチューシャをつけていたので、ちょうど運命的な再販日ということでこちらをお迎えしました。本当にみんながね、吸い込まれるようにおじさん家に着いた瞬間にバーってダッフィーのね、口の方に行く中、私も吸い込まれるようにメイのところに行ってしまいましてですね、もうこの子の顔が可愛すぎて、なんかポーチが欲しいっていうよりもこの子が欲しいっていう感じでした。後ろにチャックがついていて、ここ物が入るようにはなってるんですけど、ブック型のものを使ってるので、それでなのかわかんないんですけど、スマートフォンも入らず、まあちっちゃいお財布とかちょっとしたメイク直しのものは入るかなっていうふうには思うんですけれども、基本的にはね、メインのバッグが他に必要なものになってくるかなと思います。紐をね、短くしたりすることはできるので、お子さんのバッグに使ったりするのもいいかなっていうふうに思うんですけども、とにかく可愛すぎる。昨日はエントリーも全部外れてしまったので、メインには会うことができなかったんですけど、こうパッて鏡に当てた瞬間にメイちゃんっていう風になって、もうあまりにもときめきが止まらず、もうね、昨日の目的を忘れてお迎えしていた。縦幅とかね、お顔のバランスによってみんな表情が違うので、もし再販で会えて見つけたっていう方がいたら、お気に入りの子を探してみてもらえたらなという風に思います。そして、スーベニアグッズ一つ購入したのが、これ一応新作になるのかな?タワーオブテラーのスーベニアケースになります。で、上のところにこんな感じで引っ掛けれるようになっていて、これがね、なんか透明の雷が走ったような黄緑色になっていて、あーキャーって言っているミッキーが入ってますね。で、横ももう完全にさ、あのタワテラの乗るところちゃんと再現されていて感動なんですけれども、後ろがね、シルキュートゥンドゥが書いてあります。で、書いてあるとか、これなんか 3D みたいになってて、映んないかな、こういう風にね、角度を変えるとタワーオブテラーが映し出されるようになっているんですけども、ちょっと見えないんだけど、すごいね、手の凝ったデザインでスーベニアとしてすごくかっこいいし、結構メンズ系もいいんじゃないかなっていう、男の方がね、カバンにつけてるのを昨日かなり見かけましたね。で、後ろのところにすっごいちっちゃいさ、穴が開いてて、私ここから入れるのみたいな感じだったんですけど、私はね、グミの方を選んだので、こんな感じで隠れミッキーが潜んでいたりするので、チェックしてみてください。で、こちらですよね、じゃじゃーん、ダッフィーのワンダフルボヤッジのカバンになります。今回はね、このカバンの中身を紹介していくということなんですけれども、こちらも昨日購入してきたものになります。普段あんまり私、こういうディズニーでグッズとしてカバンを購入することはないんですけど、差し色合いだったりとか、結構ベーシックな色が使われているので、普段
段使いもしやすいし、もちろんパークインする時にもどんどん使えそうだなっていう風に思って購入しました。2人がねこれからどんなところに行くんだろうってこうワクワクするような刺繍が施されてます。後ろ側はね特に柄とかはついてないんですけど、結構どっちもあのブルーベースのカラーで青っぽいグレー味のあるベージュだったりするので、男性もすごく持ちやすいカバンかなという風には思います。やっぱりすごいディズニーのバッグでいいなと思うのは、上にねチャックがしっかりついていて、しかもチャックがさたまにあるじゃない、なんかこのわけわかんないこういうなんかさ短いチャックとかあったりすると思うんですよ。でこっからポンポン物出るじゃんってなったりするんですけど、しっかり閉まっているのでアトラクションの時とかも物がね落ちたりしないか心配にならないバッグっていうところはねすごいいいなと思います。この前のところにもポッケが3つあって、これからの旅の計画とかこれまでの2人の思い出をね語り合っているっていうのがテーマになっているので、この2人あってこそのやっぱりディズニーシーっていう感じはあるので、パークが大好きっていう方にもすごいこうパークを思い出していただけるような、見るだけですごい嬉しくほっこりできるような刺繍になってるんじゃないかなっていうふうに思います。こういうスーベニアケースとかを持ち手のところとかにつけて、このカバン自体も中開けるとちょっと今中物入ってるんであれなんですけど、ダッフィーとミッキーの柄が書かれていて、小分けポケットはね1個ついてるかな、1個なんですけど、そこにもスマートフォンケースが入るぐらいの結構大きめのポケットがついてます。でここのカバンにつけるものとしてもう一つこちら、じゃじゃーん、ぬいぐるみバッジですね。もう可愛すぎるって感じなんですけど、昨日はねこのバッジのお顔を選ぶために朝早く頑張りました。ここのミッキーの足のところにダッフィーのワンダフルボヤジっていう風に書いてあるんですけど、この二人はねくっついてる状態になってます。後ろ側を見るとミッキーサイドのところにこのピンとボールチェーンっていうんですかね、それがついてるようになっています。でもこのねお顔をね選ぶの本当に大変で、ダッフィーのこの手の位置だったりとか、二人のこうなんとなくくっついてる位置だったりとか、あともちろんダッフィーのお顔、ミッキーのなんか首の加減とか、それぞれ個体差がかなりあるぬいぐるみバッジではあるので、お顔にこだわりがある方はねぜひねじっくり一つ一つ選んでみてほしいなというふうに思います。カバンにつけるときにはやっぱり落としてしまったりすると怖いので、安全ピンでつけた後この丸ボールで固定をする、二重付けしておくのがいいかなっていうふうに思います。もちろんそのパーク内を歩くときもそうなんですけど、やっぱりアトラクションで一緒にこう揺れたりするとポンで飛んでいっちゃったりすると危ないので、ぜひ二刀流でやってみてください。縫い場をね選ぶときなんですけど、かかってる状態で選ぶよりもカバンに当ててみると結構この二人のバランス見え方が変わってきたりするので、このカバンの上にこうやってぶら下げる感じで鏡の前でねいろいろ見比べながら選びました。そしたらね初めに選んでた子とは違う子を結局お迎えしたんですけれども、カバンにつけたいよっていう方はねそのカバンとのバランス見てみるといいかなというふうに思います。あとね購入品最後1個、こちらがフリクションのボールペンになります。お二人が描かれているこのメインビジュアルの通りのフリクションになるんですけれども、私普通のペンってあんまり使わなくて、このこせて消えるボールペンをすっごくよく使うんですよ。で特にスケジュール帳とかの時って結構予定変更が出てきたりするので、必ずこのフリクションを使うので、これはねもう絶対に欲しいなっていう風に思ってゲットしたものです。色としては黒、青、緑、赤の4色展開になっています。もちろんねこれ中をねリフィルで変えてもらえればもうずっと使えるものにはなるので、もしねフリクション大好きっていう方はねいいんじゃないかなって思いますし、ここがねクリップになっているので、普段のフリクションってこのクリップ確かついてなかったと思うんですけど、これはねついているので、こういうところにプチッとね差し込んだりして使うこともできるようになってます。じゃあ早速カバンの中身なんですけれども、1個目はこちら、これはねハリプトゥーカフェで購入したものになるんですけれども、水筒です。私的には冬のパークでは必需品はまず第1位は水筒だっていう風に思っています。パーク内で買った飲み物ってやっぱりその日の気温に合わせてすぐに冷めてしまったりとか、やっぱり提供されるのは基本は紙コップなので保温性のあるもの、私的には必須かなっていう風に思います。昔は向こうで買えばいいやみたいな感じで、できるだけ荷物を少なくするっていうのがディズニーに行く時の鉄則で、ほとんどスマホとお財布ぐらいしか持っていかなかったんですね。最近のそのパークの過ごし方で行くと少しずつ人数も増えてアトラクションとかの待ち時間も増えてきたっていうことだったりとか、いろんなところを歩き回るっていうよりも並んでる時間、ステイしてる時間が長いなっていう風に感じるので、結構荷物は大きめにということでこのバッグも購入したってところがあるんですけど、水筒1個持っておくとすごく便利です。まあ、まずちっちゃめのポーチですね。あとお財布と、ご飯食べたりするときに髪がつかないようにシュッシュ、前髪どうしてもねちょっと雨が降ったりとかアトラクションで水に濡れたりとかすると前髪がへなっちゃうと思うので、
その前髪をこうやってカールさせる。急なやっぱ体調不良のために自分が普段飲んでいる薬、痛み止めとかアレルギーの薬とか結構ベーシックな薬は持っていくようにしてます。あとはまあもう昨日大量に使い切っちゃったんですけども、私は昨日一袋分のカイロをもう体中に貼り付けてもうポカポカの状態にしていたので、それぐらい貼るカイロっていうのも大事だし、手袋を持っていかない人は持ち運べる貼らないカイロも必ず両手分2つ持っておくといいかなと思います。あとはこれポータブル充電器ですね。携帯をこの上に置くと iPhone の場合ですけど、こう充電ができるようになっているものになってるんですが、これね2回半ぐらい充電できるやつなんですよね、こういうコードレスなもの。あとはプロダクト、ヘアワックスになるんですけれども、溶かすとオイルになるので乾燥が突然気になったりするときにいろんなところに塗ったりできるのでプロダクトも持っていきます。あとはポケットティッシュ出せれず。はい。で、あとポーチですね。で、このポーチは基本的にはディズニーに行くときにはお直しをしなくてもいいぐらいしっかりとメイクをしてから家を出るっていう風にしていて、あんまりお直しメイクを持っていかないんですけど、昨日の場合とかはね結構朝早くから並んだりしててほぼすっぴんの状態でいて向こうでメイクしてるので多めに量は入ってます。欠かせないのはやっぱりクッションファンデーション。私はこのディオールのマットの方を持っていたんですけど、今も使ってるんだけど、もう本当に自分の肌ぐらいしっかりと馴染んでくれるので、時間が経つとよりシルキーな仕上がりになるっていうこともあって、例えばご飯休憩したりするときってちゃんとパーテーションとかしてあるので、その時だけマスクを外すと思うんですけど、例えばご飯前にパパパってちょっとメイク直しをしたりしてご飯を食べたりすると空気に触れるからなのかわかんないんですけど、質感が変わってきたりしてマスクにもつきにくくなるので、こういうファンデーションを持っておくといいかなと思います。あとはこういうスックのこれ眉パウダーなんですけど、眉パウダーは眉毛を描くのにももちろん必要なんですけど、こんな感じで、まあ今はつけてないけど、私の場合はずっとクラシックバレエやってたので、こう何オールバックにずっとしてたからここら辺の髪がないんですよ。カチューシャをしたりするとこの横顔の時にすごくここが目立つので、こうやって塗っていったりするとこのハゲ隠しになるので、こういうものを持っておくといいかなと思います。リュージュココボームの916番、今つけているオレンジ系のリップと、あと普段はねあんまりつけないんですけど、ルージュアリエルラックの85番、かなり赤みの強い色になります。こういう赤いリップとかを唇の内側つけておいて、アリエルラックはすごく保湿もしてくれつつちゃんと色が残ってくれるステイン力の強いものなので、そういうティント系のものを内側にしておくと、こう完全にバンって取れて顔色がなくなるっていうことがなくなるので、そういう意味で真っ赤なルージュっていうのも私は持っていくようにしてます。マスカラをした上からでも使えるビューラーも持っていきます。あとはハイライトとチークが一緒になっている、これボームエサンシエルのエンソレイエ、新しい限定色なんですけど、ハイライトとしても使えるしチークとしても使えるので、まあ、できるだけ荷物少なくするためにもやっぱりこういう使える一本を持っておくといいかなっていうふうには思います。はい、こんな感じで今日はねカバンの中身、ポーチの中身、そして新しいグッズの紹介をもう一挙にやっていったんですけれども、今日紹介したコスメとか詳しく紹介している URL は概要欄の方に貼っておくので、もし興味がある方はぜひ見てもらえたらなっていうふうに思います。というわけで最後までご覧くださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。 Have a nice day!